ソングス第10回目2日目トップバッターを飾らせていただきますレモネードトルネードです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。しゃ1曲目モンシロチョウ。仕方ない。君の大切なもの僕にはわからない。同じ人間だからそれは仕方ない。だけど似ているとこがあるから気持ちがわかる。違うとこがあるから君のことが知りたい。君も同じ気持ちだといいな。だまりの中飛びたくなる。今すぐに花びらさえも越えて行けるような、どこにでもあるような恋じゃなく二人でしか世界を。僕の大切なもの、君の大切なもの、同じ人間だから似ているとこもある。そして僕らお互いのこと分かり始める。好きも嫌いも含めて歩いてゆく。いない以上になれたらいいな。木漏れ日の中飛びたくなる。今すぐに花びらさえも越えてゆけるような、ありがとうございます。
しいもの全ては手に入らないけれど、紅茶を飲む時間くらいは欲しいよ。例えば晴れ渡った昼下がりに、アンティークなロッキンチェアに揺られながら、明日もし外が晴れたら公園に行こう。似合わないセリフだって様になるかもよ。僕が買ってきた紅茶の葉、気に入ってもらえたかそれが気になるよ。あなたには似合わないわってそうかもしれない。君の気を引くために買ってきたんだから、君が教えてくれた店は公園の向こう。お気に入りの紅茶を飲んだら朝間になるかもよ。明日もし外が晴れたら公園に行こう。似合わないセリフだって様になるかもよ。まるで物価が違うのか。やったい挑戦、トイトイトイ、刺激密着、トイトイトイ、サービス向上、トイトイトイ、喫茶店、トイトイトイ。他の店より1円でも高い場合はお申してください。やったい挑戦、トイトイトイ、刺激密着、トイトイトイ、サービス向上、トイトイトイ、喫茶店、トイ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 。ありがとうございました。モンシロチョウ、カモミール、トライアル、3曲続けてお届けしました。我々がレモネードトルネードです。ちょっとチューニングをさせてください。いや本当に今日、昨日、今日とね、すごいいい天気に恵まれて、これは本当にもう野外でやるイベントの醍醐味ですね。この天気はね、もう本当に、でも今回が最後ね、最後っていうことで、なんかちょっとしんみりした感じが。いや最後じゃないですよ、今回が最後じゃないんですか。我々はこれからもライブしますんで、最後じゃないんで。我々もですか。我々はライブするんで。ですか。我々は最後じゃない。我々もトップバッターだから、合理的に考えても最後じゃない。これはもうみんなの前で、しょもうあれですよね、これ契約じゃないですけども、そういうもんですわね。どういう印鑑をしたようなもんですわね。いや、それは合理的に意味が違うんだって。あ、まあ、ソングスは最後なんですけど、はい、あ、まあ、何ですか、まあ、いろいろこうやってきたことが、まあ、こう皆さんの心の中にまあ残ってたな、
まあ、また足跡は続いていくと思うんで、お、まあ、これからの SONGS はそう心の中でまあいろんな形を得て、何気にちょっといいこと言ってます、届けていくと思うんで、何気にいいこと言ってますよ、そういう思いを込めていけばいいと思いますね。何気にじゃなくて、もう俺ほんまにごめんなさいね、ほんとごめんなさい、今日ちょっとあの言いたくなかったんですけど、いつもいいことしか言えないから笑い、この笑いがね、いや笑顔悪いことないでしょ、悪いことないでしょ、怒ってるか悲しんでるか、いや笑ってるね、はい、合理的にいい感じですよね、イエス、よかった、ありがとうございます、あの本当にみんな5000円ありがとう、5000円、まあ、我々はレモネードトルネードというバンドでやってるんですけど、僕個人はあの一人で弾き語りをして、そこの物販コーナーにあの CD が発売してます。 CD のタイトルは物販って言うんですけど、まあ物販コーナーを駆け巡れって意味で去年の5月3日にあのリリースさせていただきました。何が言いたいかっていうと、買えばいいよってことなんですけど、あ、それだけで、次の曲は CD でない曲をやります、新曲をやります。トイヤ町ブルースって曲あります。北欧気取りのカフェがいくつも並んで、オープンテラスでフラペチーノ見せつけて、インスタグラムで写真の重さ測って、ハエが似合うような加工を施して、そして路上駐車はびこる問屋町、誰も取り締まらない無法地帯問屋町、アンティーク気取りの店がいくつも並んで、バーゲンセールが歩道にはみ出して、テラスの上下に行列を作っては、老舗の店舗は見向きもされなくて、誰もが雰囲気だけ味わう問屋町、物の本質など無関心問屋町、今日も路上駐車はびこる問屋町、誰も取り締まらない無法地帯問屋町。トイヤ町ブルースって曲でした。次の曲いきます。吉備信用金庫。預けるときは厳しい信用金庫へ、お金を引き落とすときは厳しい信用金庫へ、ああ俺たちが生きていく限り、ああどこへ行こうと
わっわゼニゲバシュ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 センド、わっわっわゼニゲバシュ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 センド、マイホームを建てるなら厳しい信用金庫です、教育ローンの相談厳しい信用金庫へ、職員着服600万厳しい信用金庫です、足盛り支店で発覚厳しい信用金庫です、シュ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 センド、わわわゼニゲバシュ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 センド、ありがとうございました。奪われてゆくだけなのか、僕らが気がつかないように車内間に、それが作られたこの社会の仕組みなのか、僕は抗う術を探し続ける、僕がこの街で生きてゆくための超脳筋、そいつの名前は町内会議、僕がこの街で生きている証試験見せ、できれば払いたくはないよ、来月から徴収が始まるって聞いたぜ、できれば払いたくはないよ、ありがとうございました。厳信用金庫上納金2曲続けてお届けしました。皆さん、ここまで、ああいい時間じゃ、エビちゃんちょっと後ろの方行ってもらえますか、眩しいね、エビちゃんこっち、エビちゃんこっちだよ、眩しくてね見えない、オーラがフォローしとく、フォローしとこう、まあ、特にごめん何もないよ、今日なんか言ってますね、今日も言ってますね、合理的な考えをしていじりきれないなら客いじりをしないでください、あ、すいません、こう2人だけのあれでした、あ、はい、今のはなしなし、ちょっと 15秒前にちょっと巻き戻します、はい、イエイ、ありがとうございました、では残り2曲となりました、残り2曲はですね、まあ、この青空にぴったりな爽やかな曲を2曲続けて我々は終わりますが、
なんか言おうとしたんだよな。いや、もう今日が終わりに。そうそうそう、そうですよね。で、次の曲、まあ2曲で最後なんですけど、一番最後の曲のに関する、まあ、チケットがあるんですけど、今日 CD を買っていただいた方限定にそのチケットをお渡しするようになってますので、あの後で物販コーナーによろしくお願いします。あ、ここ拍手欲しいんですよね。あ、ありがとうございます、ありがとうございます。あ、もっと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 、あ、ありがとうございます。もういもういもういもう。じゃあ最後2曲続けていきますんで、今日はありがとうございました。これからも楽しんでください。よろしく。ありがとうございました。レモネードトルネードでした。今までどうもありがとうございました。2曲続けていくぜ。子供の頃から変わらない、おいしいものってなんだろう、チキンハンバーグ、おいおい、チキンハンバーグ、おいおい、チキンハンバーグ食べたい。大人になっても変わらない、おいしいものってなんだろう、チキンハンバーグ、おいおい、チキンハンバーグ、おいおい、チキンハンバーグ食べたい。クーニー、それからバランスも大事だ、わかってるけれど、おいしいものは変わらない、チキンハンバーグ、それそれ、チキンハンバーグ、まさしく、チキンハンバーグ食べたい。
れないのか、待ちきれないのか。ホテルはすぐそこでしょうか。ハーモニカクーリン。お前を誘う。ダブルダブルダブルね。お前の部屋からも見えるだろう。手招く俺が。ダブルダブルダブルね。向こうの向こうの向こうの山に佇むホテル。ダブルダブルダブルね。怪しい光を夜空に飛ばして佇むホテル。ダブルダブルダブルね。ありがとうございました。レモネードトルネードでした。